今日はスペシャルゲストに米田と11歳です。誰なのか説明しますと、はい、多分お母さんだと僕は思うんですけど、はい、お母さんがあのキメラズさんに、はい、ボスの方に DM を送りまして、はい、歌めちゃくちゃうまいみたいな、はい、カラオケめっちゃ強いんでしょ。平均何点ぐらい？平均何点ぐらい？96点。しかもデラックス G で。デラックス G？ AI の時もあったり、うん、デラックスとか。なるほどね。それでも全然出せます。まあまあとりあえず勝ち目はないんですけど、ボスから俺に連絡が来たの。うん、電話かかってきて、青人くんっていうヤバいぐらい歌がうまいカラオケの点数もめちゃくちゃ高い子がいるから、しかも11歳そう、ちょっと見てきてみたいな、長野さんを聞いてきてみたいな、うん、で俺も聞きに来たってのもあるけど、はい、戦いに来た。いい、負けず嫌い流します。これ戦ったら長くなるから。そうでしょ、アニメなんて。アニメ見る？見る。やっぱ戦ったと長くなるじゃん。今日それをやりたいわけ。とんでもない緊張感を言いますね。震えないで。曲は、今回もアウト君が2曲とも選んでくれて、はい、なんか1曲は僕のところ選んでくれたので、はい、一旦そっちから行く。そっちのは簡単そうだから。ね、いい、はい、いける。じゃあ、アウト君から歌ってもらっていい？はい、じゃあ曲紹介お願いします。ミルさんの桜花です。はい。いや、嬉しい。DM で出会ってさ、うん、戦うってすごいよな。え、すごいよ。しかも11歳でしょ？やばすぎだろ。小学5年生で、まさか俺小学5年生で戦う日がやってくると思わなかった。キーどうする？キー2個3個あげ3個あげ緊張してる。するだろそりゃ。じゃあいきます。はい。Thank you.
これだってやばかったもん、赤が全然なかったぞ、うん、緊張したフリだね。待ってマジ何点なの、気になるね。負けず嫌いでしょ。いやでも高いよな、高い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 、これでもめっちゃ消そう。思ったペースと違った、ちょっとだけ低いです。嘘、本当だったら持っていくはず、それが僕の圧ですね。おい圧でカットすんのこれ。やっぱりまあ俺の方が長く生きてますから、はい、2倍以上ね、はい、歌詞の深み伝えられるように僕頑張りますけど、ただやっぱ点数も取りきたいので、今回カラオケ勝負ですから、ね、うん、やっぱ負けるの俺嫌だから、ただ原曲聴かせていただきます。バッサンは無理だよね。え、じゃあちょっと言っていいですか。いや、緊張ほぐれてきたんだよ。くっそ、マジかよ。じゃあ、ご本人の選ばれ、はい、人生歌ってこういうもんでのお話してるから。午後は母の声が聞こえそうで、胸がいつもより狭くなる。桜の花びら散るあの子を犯した、父の背中を追いかけていた。笑えない悲しくないのに、父と母の想いが消え浮かぶ。僕の背中を押した桜割れ、涙が溢れそうになるのはなぜ。スーパーの買い物袋の音とただ今の声に、いつもと違うありがとうが胸にそっと溢れてくる。どんな時も育ててくれたあなたと、心なき声にくじけた夜。今日はうまく笑えない、悲しくないのに、突き刺すような言葉さえも僕の背中を押した。桜割れ足を踏み出す、口ずさめばきっと何かわかる。憎しみとか苦しいこと、今はただ忘れて。今日はうまく笑えない、そのままでいいよ。言葉を胸に行く桜まで、今はさよなら、またねでいいから、どんなに遠くなっても忘れたくない。今みたいなアウトのフェイクアウトじゃん、絶対やっちゃダメ。台無しだから。やっぱさ、緊張してる11歳が隣で青人が歌ってくれてるから、まあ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 ちょっと手加減して歌おうかなと思ったけど、あの曲聴いたら先生と戦わなきゃいけないなってポテンパにしてやりました。いや負けすぎられてた、うん、勝ったと思うよ。俺が歌を教えられたと思うね。どうなんでしょうかね。同じくらいじゃない、同じ何点だったか覚えてる。まあ僅差です、うんうん、勝ってんのは、うん、
歌ってこういうもんでも教えるから勝ったと思うよ。俺が歌を教えられたと思うね歌を教えてもらいました歌を教えてもらいました。ありがとうございます。しかも 0.0 何点差です。あ、今のところ。じゃあもう一緒じゃない。一緒だ。いい、負け負け負け数字出てるよゆりチャンネル。ちなみに2曲目が俺歌ったことないと思う。あ、何の音でしたっけ。島葵さんの火星の手紙です。なるほどね。あ、俺歌ったことないってちょっと言い訳っぽくやったけど、でも俺初めて歌うからこそ一発がやっぱいいと思うから今日勝てると思います。おペラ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 喋りますね、負けてんのに。でもお兄ちゃんも結構上手だね。そうだね。そうだね。ありがとう。ゆりチャンネル。ユーリの曲で負けてるのやばすぎだね。いやマジやばい普通に。なんかしかも俺この曲負けたことなかったんだよ。桜晴れ桜晴れ必殺技みたいな扱いだったのにちょっとどこやられたから。いける気がする。これいい曲なんだよ。
すごいね。なーってあそこ地声でいくのめっちゃいいね。これなコツは優しく歌う。優しくが大事なのカラオケ点数とも。今度どうやって勝てんの。何したら勝てんの。ちょっと待って、ちょっと待って、ほんまグリズムの違う。ちょっと一応何点出したら勝てるかだけ計算しときます。だいたい同じ。ダメだから。まあでもだいたい同じではある。なんかさ、なんかもなんかまだ人生だからいいか。でもそうだな、大人だったらもうちょっとやっぱこう力加減考えた方がいいもん。大人大人やっぱり逆なんですね。ゆりチャンネル、こんなに点数出しちゃって本当に困っちゃうよこれ。優しくがポイントね。他にポイント教えてもらっていい？ロングトーン。ロングトーンね、わかりました。ちなみにさ、歌手は誰が好きなの？アーティストさんとか誰の曲聴くの？よっぴゆうりさんの曲聴く。マジ？と、三浦風が好き。あ、路上の人？あ、見に行ったことあるよ一回。あれ一緒に行ったやつ？そうだ、一緒にドライブ行ったんだ。パンツってエアリズムって知ってる？知らないか。知ってますかお母さん。ユニクロのエアリズムがすごく好きで、あれを買いにユニクロ行こうとしたら、ユニクロの上でライブがあったから行ってみようぜって言ったら、その三浦風雅君が歌ってた。一回行ったことある。点数出ました。ユーリが次 97.128 点出すの。わかりました。出させていただいていいですか。はい。まだ11歳でしょ、さすがに負けられない。ユーリチャンネル3年ぐらいという97点は見たことないね。え、うん、音違うのマジビビった。初知りだよ。うん、元気でいますか。初めてだよ。
る気がしません。まあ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 、でもでも最後ちょっとユーリらしく歌えば。ああそうだ、そういうの大事だから、自分らしさってやつを教えもな。ああ見とけ、青野くん見とけよ。やばい。人は迷いながら揺れながら歩いてゆく、二度とない時の輝きを見つめていたい。チャンネル尺に負けてるけど、ビブラートは勝ってますか？ビブラートは俺の方がうまいかもね。勝つのだけででもさ、結構高くない？いつもの音ですね。 94.7 って、高えかな？やめてほしかった。いくらなんでも点数は高かったです。歌ではいいです。何フォローしてくれてる。優しいね。でも声めっちゃいいから自信持った方がいい。まあ勝ってるから自信持った方がいいね。もっとこっからの、なんか俺が言うの違うけど、もうなんか負けたからあれだけど、こっから出してやった方が心にはくる。歌めっちゃうまいし、音程もバチバチじゃん、声も素敵だし、なんかセンスがすごい感じる。絶対できるのに、あえてこう自分で言ったりするところがすっごくかっこいいなと思って、あと本当に最後のサビだけちょっと違う、もうちょっとかっこいい声とか強そうな声で歌うとかすると、こっから出してそれができるんだったら2倍ぐらいいけると思う。いやマジでめちゃくちゃ才能の塊だと思うから、とりあえず今日俺が歌ったことは全部引き忘れて、余計なことしかしてないから。アウトロ余計なの足したり、ビブラートもカラオケのために俺入れただけで、本気で勝ちたかったからね。あ、俺無理やり入れてただけだから、ああいう余計なビブラート絶対真似しちゃダメ。これだけ伝えれたら俺はもう満足。まあ負けてるけど、負けてるけど。楽器とかできるの？何も。まだ11歳でしょ、今から始めたらいいじゃん。確かに、アコギでもピアノでも、なんか俺がおすすめはギターもめっちゃいいし、ギターもめっちゃ楽しいけど、意外とピアノとかもやるとすごい楽しいかも。なんか音楽のこといっぱい知れると思うから、ピアノもおすすめ。始めてがむしゃらにやって、これできるんだったらまた次もちょっとやってみようかなってやって、どんどん楽しくなってて、曲も作れるかもしれないし、青斗くんが将来何になりたいかはまだ分からないけど、まあこう音楽っていう選択肢があってもいいんじゃないかなって、自分のやりたいことどんどん見つけてって、その中にこう音楽が入ったら嬉しいなと思います。あのこれからも本当に応援してるんです。ありがとうございます。でもなんかこう歌のことで質問してって言おうと思ったんだけど、あ、負けてるからあんまないかなと思って。もしも悩みがあったらいつも連絡ください。今日本当にありがとう。参りました。ゆりチャンネル。キメラズのボスのツイッターの DM って本当にこういう風なことが起きるので、皆さんね、本当によかったらぜひ送っていただけるとすごく嬉しいなと思います。新たなですね、いろんな才能を募集しますから、ね、もうなんか普通にあの僕の歌どう思いますかなくて、俺ならゆりくんに勝てると思いますみたいな感じで送ってください。全然構わないので、カラオケバトル、はい、1回戦目はこう負けちゃいましたけど、はい、これからは負けないように、今日教えてもらった青斗くんに、はい、優しくとロングトーン意識してこれからカラオケバトル臨んでくるので、これからも見てください。ありがとうございます。乾杯です。はい、そんな感じで、はい、今日の動画は終わりだと思います。チャンネル登録とグッドをお忘れなく。皆さんまた明日、青斗くんありがとう。ありがとうございました。青斗と、はい。これユリ負けたら負けましたってところ。そう。チャンネル登録お願いします。